ず1人目は富山選手、先制の2点タイムリーツーベース。そして大きな6回の追加点を挙げた2点タイムリーツーベース、今日3安打の打数の金子誠、これは盛り上がりそうです。函館オーシャンスタジアム、寒い中応援してくださったファイターズファンの皆さん、そしてテレビラジオを通じて応援してくださったファイターズファンの皆さん、お待たせしました。今日のお立ち台は打のヒーローお二人、小山選手と金子誠選手です。まずは小山選手からお話を伺いましょう。0対0、3回の裏、ツーアウト一塁三塁という場面でした。明日はチームの4番としてどんな思いで打席に入ったんですか？いや、その1打席目でね、みんながいい形で作ってくれたんですけど、チャンスを、三振で、息をつけれなかったんで、あの打席は、ああいうふうに初球から積極的に入れて、それがいい結果になってよかったと思います。打球は左中間を抜けていきました。あの時の手応えっていうのはいかがだったんでしょう？そうですね、久しぶりに、芯で当たってくれました。はい。赤山選手はこの函館の地に来るまで随分苦しんだ時期もあったと思うんですけど、昨日32打席ぶりのヒットがタイムリーとなって、そして今日は3安打猛打賞2打点の活躍。2安打、はい、大活躍でしたけど、はい、この函館の地への思いというか、いい印象できたんじゃないですか？そうですね、はい、函館最高です。ありがとうございます。そして金子誠選手にもお話を伺いましょう。1点差に迫られた6回のチャンスでした。あそこはどんな気持ちで打席入ったんですか？この、ね、風もそうだし、グラウンドもそうなんですけど、守り手として、すごいプレッシャーがかかるグラウンドだったんで、少しでも余裕が欲しいなっていうのはずっと思ってたんで、たまたまよく回ってきて見たんで、はっきりとほっとしましたね、守る側として。守備ではちょっと残念なプレーもあったと思うんですけれども、それをこうバットに取り返したいという思いはやはりあったんですか？そういうのないですね、もうやっちゃったもんやっちゃったもんしょうがないですよ。割とね、今の土の塊がみたいな人のせいにするんで、それがまた別な切り替えた気持ちでいきましたけど。その後にもタイムリーがあって3安打3打点の活躍。金子選手は以前にもこの函館町でお立ち台に上がっていただいたことがあるんですが、どうなんでしょう、このグラウンドへの思いというのは。十何年も前か、あと十何回も来てますんで、でも年に1回の函館なんで、皆さんも楽しみにしてくれていたと思います。本当に食べてよかったです。今年はその函館の試合、ファイターズ主催としては今年が7回目になるんですけれども、通算14試合目、2314人の観衆、これが史上最多ということになりました。そしてチームは去年に続いてこの函館で連勝、これで直近が今季最多タイの7となって、ヤフドーム、ソフトバンク敗れましたから、単独首位でということになります。この函館の戦いを終えて、そしてこれからの戦いに向けて一言メッセージをいただけますか？そうですね、交流戦始まるんでね、僕も、少しずつ調子上がってきているんで、チームに貢献できるようにやっていきたいと思います。そして金子誠選手、ファンはいつも金子さんがこのお立ち台に上がるのをすごく楽しみにしています。最後にこの函館のファンに一言メッセージをいただけますでしょうか？何人って言いました？ 2314人です。2314人今日お越しいただいた函館の皆さん、地方から来られている方もいると思いますけれども、本当に、謎のい中お越しいただきありがとうございました。この後も気をつけて帰ってください。ありがとうございました。